竜兵団の偉人。帝国もこれで終わり。もう逃げられねえぞ。鎧をつけて泳ぐのはバルガスは嫌。陛下は治療のために。はっ、レオ様。出しゃばるんじゃないよ。これ以上逃げられてた。我が命に従い、その姿を現せ。我が命に従い、その姿を現せ。我が命に従い、その姿を現せ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に風のごとき軽さを。私らしくない戦い。心得ております。お前たちは敵の弱い。敵の前線部隊ぐらいね。天意の呪文を。あれは体に負担。治療のおかげ。そうだね。そういうことだ。あ、時と空間を司るし者よ。まずいよエルヴィン。全員逃げるまでに。我が命に従いその姿を現せ。
また強い。さあレオン、レアードを先に置く。しかしレオン様、先に行って時と空間を司るし者よ。ものの剣となる。強くなれたらかの者に力を。
ね。